クラスのストライカーが J で激突。川崎フロンターレシュリーニア、昨シーズン J2 記録の37得点を挙げ、フロンターレの J1 昇格に大きく貢献。開幕戦でもゴールを決め、その実力を証明した。浦和レッズエメルソン、スピードあふれるプレーは海外の有名クラブも注目。怪物ストライカーは見る者全てを魅了する。チームを勝利に導くのは果たしてどちらか。チームが、サポーターがこの日を待ち望んでいました。川崎フロンターレホーム開幕戦は5年ぶりの J1 の舞台です。迎え撃つは去年セカンドステージ優勝浦和レッズ。今キックオフのホイッスルが響きました。画面左、エンドを取りましたのはホームの川崎フロンターレ。そして画面の右になります、赤いユニフォームがエンドを取ります浦和レッズです。今日の放送席の解説です、水沼貴史さん。ピッチサイドの解説には福田正博さん、そしてサッカー大好き加藤浩二さん。ピッチサイドのリポートは石川陽子さん。実況 TBS の新田でお送りしていきます。皆さんどうぞよろしくお願いします。お願いします。お願いします。サッカー大好き加藤です。よろしくお願いいたします。すいません、こんな表舞台に出していただいて。いえいえいえ、ありがとうございます。あまりないよね、サッカー大好きっていう。いや、もう肩書きは、いや、その肩書きですよ、僕なんて本当に肩書きだから。はい、もうなんか主音声なんで緊張してるんですけど。いやいや、副音声のようにやってください。はい、お願いします。お願いします。さあ、いよいよ始まりました川崎フロンターレ対浦和レッズのゲームですが、まあ、今日の注目点といいますと、水沼さん、どういうところになりますかね。まあ、両チームともね、初戦を戦って引き分け負けというようなね、勝ちがないチームですよね、はい、ですからここでは勝ちを拾いたいというのがあると思うんですけど、まあ、両チームともいいと、ね、クロスボールが入ってくる。アタッカーがいますんでね、そこはまず一つ見どころですね。はい、加藤さんはどういうところを注目されたいですか。エメルソンがね、第一節がちょっとどうなんだみたいなところあったんですけど、はい、その辺どう治ってきてるのかっていうのは、ね、どのぐらい練習したのかっていうのが気になりますね。そうですね、交流が遅れてね、そうなんですよ、トレーニング不足じゃないかっていうような話もね、第一節はあったんですけど、はい、それではまずはホームの川崎フロンターレのスタメンからご紹介していきましょう。お願いします。ゴールキーパーが下川、そしてディフェンスは右から美濃は寺田、伊藤3バック、ボランチに久野と山根、そして長橋、アウグストが、アウトサイドに開きます。そしてこれ3トップ気味になります。マルクス、ジュニーニョ、ガナハの関係です。監督は関菅隆監督。去年チームを率いまして就任1年で J1 へ昇格させました。自信を持ってとにかくこの舞台やってほしいと話しています。レッツボールのスローイン、長谷部倒れた、ここはホイッスルがあります。レッツボールです。ボランチに位置しています、長谷部です。中にすぐさま入れてきましたがゴールラインを割りました。川崎フロンターレボール。一方レッツのスターティングイレブンもご覧いただきましょう。ゴールキーパーが続き、3バックは今日は坪井が入りました。マルクス、田中マルクス、トゥーリオとネネ、そしてミッドフィルダーが平川、長谷部、山田、酒井、サントス、アレサンドロ、アレックス、そして2トップは田中達也とエメルソンです。浦和レッズ監督はブッフバルト監督が率いていきます。アルパイが出場停止、そして永井が3月の9日の紅白戦で左足のふくらはぎを痛みました。さあ、そして今日はピッチサイドの解説に福田さんをお迎えしていますが、福田さん、はい、福田さんは今日のゲーム、さあ中に入ってきたが、どういうところを注目されたいですか。やはりですね、川崎が去年ですね、J2 でダントツにですね、そうですね、昇格したと。その力をですね、浦和はですね、優勝候補ですよね、はい、その裏にどういう戦いをするのかっていうのは非常に注目ですね。それでやはりですね、はい、ジュニーニョ、そしてエメルソンですね、両 J1、J2 の、ね、得点を見ますからね、はい、その選手がやっぱりどういう活躍してくれるのかっていうのは非常に楽しみですね。さあ、浦和の分厚い攻撃、長谷部です。布がしっかりついています。そして酒井、サッカー大好き加藤浩二的には坪井の復帰が、いや、僕は嬉しいですね。はい、3枚を抜きました。アウグスト、ジュニーニョが走っています。
ジュニアのカズツボニがカットしました。スピード対決制しましたね、はい、まあ、去年の7月の9日のスロバキア戦で左の太もも裏を故障しまして、今日が259日ぶりに坪井はリーグ戦復帰ということになります。代表にも復帰してほしいですね。一旦後ろに出してキャプテンの伊藤、3バック左です。前線に送りますがここはいません。右に出して平川、酒井のもと山根です。この位置にマルクス、ジュニーニョに出るぞ、前を向いてジュニーニョ取れた、取っちゃったよ、取っちゃったよ、出まして PK。 うわ、前半の開始早々まもなく5分、エリアの中でスピードのあるジュニーニョが倒されフロンターレ PK のチャンス。まあホットラインですよね。これすごいがついた感じに見えましたけどね、うん、ちょっとあのキーパーからの声で多分譲ったんだと思うけど、ジュニーニョのこの走り出しどうでしたか、はい、水間さん。いや素晴らしいです。あの、マルクスとジュニーニョっていうのはやっぱりホットラインですよね、はい、受けて出して本当にタイミングぴったりだし、一瞬コースに入られたので諦めかけたんだけど、ちょっと譲り合ったので、そうなんですね、坪井選手が指で来い来いってキーパーを呼んでるシーンはありましたけどね、ちょっとお見合いしちゃいましたね。鈴木に今イエローカードが出ました。さあホームの開幕戦、5年ぶりの J1 の舞台、柏戦が引き分け、浦和戦開始早々 PK のチャンス、鈴木が止めるのか、それともジュニーニョか、この後の行方を占う大きな一本、求めた、求めた、ジュニーニョ先制ゴールは川崎フロンターレ、なんと去年の J1 セカンドステージを制しました浦和レッズから今年 J1 に上がったばかりのフロンターレが先制点を挙げました。いやちょっと甘いコース入ったんですけど、ぴったりだったけどね、バッチリしたけどこぼれたところが正面でしたよね。いいところにこぼれたな、いや試合的にはこれで面白くなるんじゃないですか。そうですね、ちょっと立ち上がりにあのレッツのディフェンスライン3枚ですよね、はい、でフロンターレのディフェンス陣はもちろん3枚なんですよ、ね、スリートップ気味 でどうやって例えば引いた相手マルクスがちょっと後ろ下がったんだけど、はい、そこに誰がつくのっていうのがはっきりしてなかったですよね。あ、なるほど。ですからマルクスがフリーになった時にジュニーニョが走り出したっていうのは、そこがフリーだったためにいいボール来るぞっていうような動き出したんですよね。マルクスの時点でもフリーさせちゃいけないってことですよね。 その辺がこうはっきりとする前に川崎は得点を奪えたと。さあジュニーニョです。また前を向きました。ジュニーニョ右にガラハ開いている。スピードどうだ。ジュニーニョからガラハに出た。ガラハ一旦止めて、ここにトゥーリオ、中橋です。トゥーリオがここまで出ている。倒れた。ホイッスルです。トゥーリオのファウルを取りました。この時間帯はフロンターレが一気に前に出てきています。いやフロンターレとかフロンターレってやっぱり本当 J リーグ盛り上がりますよね。なりますよね。マルクスの右足です。風も今日はかなり強く吹いています。アウトできるんじゃないか。さあ動き出した。低いボール、その伸びてくる。ちょうど風が左から右ですから、水間さん今それを意識しましたかね。そうですね、あの大体左足でゴールに向かっていくボール、そのライン上に選手が入ってくるというパターンはありますけど、アウトサイドでアイボールでねっていうのはなかなかないですよね今、はい、面白かったですね。さあそれではロベカルの逆バージョンみたいな。そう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 、助走違うけどね、はい、この位置にエベルソン、これをしっかりと止めましたフロンターレ。それでは試合前の情報、ピッチサイドのリポーター石川陽子さんに聞いてみましょう。石川さん。はい、先制点にガッツポーズの川崎フロンターレ関塚監督です。開幕戦は気持ちが入りすぎて硬くなってしまったが、 J1 のスピード強さには経験を通して身につけていってほしい。今日はレッツの迫力ある攻撃を自信を持って抑えたいと言っています。一方、何としても今日は勝ち点3を取って帰ると意気込んでいた浦和レッズなんですが、ブッフバルト監督、今日は念入りに川崎を分析し臨んでいるんですが、やはり一瞬の隙をついてくる危険なチームだと選手にも言っています、はい、そして先ほどさあガラハの元に出るぞ。ガラハがこらえた。ガラハから右にはマルクスがいた。さあマルクスの前が空いている。ふわっとループシュートになった。クロスファーの上です。
さあ続けてお願いします。はい、先ほどなんですがエメルソン選手がですね、コーチ陣や監督を呼びまして足にちょっと違和感があるような感じで話し合っていました。ちょっとその辺が心配です、はい、以上ですというような情報も入ってきましたが、ピッチサイドの福田さんはそのあたりエメルソンの状況ってどのようにご覧になりました？あのジュニにはですね、PK を蹴るときにですね、ずっとあのスタッフとドクターと通訳を交えてですね、足のことを話してましたから、少し痛そうですね、今もちょっとベンチの方をちらっと見てはいましたね、まあ、行けるところまで行くというような感じだと思いますけど、あまりいい状態ではないように見えますね、まあ、水沼さん、あの開幕の鹿島戦でもそれほど体調良くなかったですからね、このエメルソンが。そうですね、あれだけ決定機がありながら無得点ということで、自分自身も一つだなっていうの感覚は多分あったと思うんですよね、でここへ来て足の調子が悪いということになると、ちょっと不安材料ですね、レッツ長橋へ、ジュニーニョが前に行きます。そのジュニーニョ、ネネがつく、ジュニーニョのスピード、コーナーキックです。この時間帯は水沼さん、いつもであればレッツが前からガンガン行くんですけども、フロンターレが出てますね。やはり、まあ、風上だということも確かあるとは思うんですけど、それとこう勢い、やっぱりホームでやる J1 で戦えるというモチベーションがね、ピッチの中では本当に現れてますよね。で今日テレビでねフロンターレっていうチーム初めてご覧になる方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、この前の3人ジュニーニョ、マルクス、ガナハっていうのは強力ですからね。そうですね、去年104点取ってるわけですからね。そうです、そのうちの78点を3人で取っています。すごいチームですよ、すごいですね、本当に。それは数字聞くとやっぱり改めてすごいと思いますよね、はい、この9番の選手と10番の選手、そして11番のこのサックスブルーと黒の縦縞のユニフォームの選手、注目していただきたいと思います。ジュニーニョほぼ毎試合取ってる感じでしたよね。ボールを入れてきました、ボレーセーフ。ディフェンスラインに入っている箕輪のシュートでした。3バックの右に位置しています箕輪です。その箕輪が前に送ります。それでは両チームのサブのメンバーもご覧いただきましょう。川崎の方は東京ヴェルディから移籍してきました飯尾、そしてボランチの渡辺も控えています。一方の浦和は若い横山を入れてきました。スーパーサブの岡野も準備をしています。そして横山がすでにもうアップを始めている状況です。これはタッチを割りました。ということは水沼さん、ちょっとエメルソンの状況が良くないということなんでしょうかね。いつでも出れる準備をしておくということでしょうね、ちょっとなんか足確認してるシーン結構ありますよ。そうですね、出てないところでも。サントスから田中達也、そしてサントス戻してトゥーリオです。田中達也もそんな万全ではないよ。そうなんですね、田中達也を走っている。ホイッスルはありません。この田中達也も今年の2月に、まあ、練習中に右肩を脱臼して、まあ、それから調整を続けていたんですが、今シーズンこれが初のスタメンです。そして、まあ、水野さん永井もね調子良かったんですが、そうですね、左のふくらはぎを肉離れ、まあ幸いそんなには長くはかかりそうではないですけどね、さあ長谷部がボールを奪いました。エメルソンのスピードがある。田中達也突っかける、右に開いてエメルソン、タッチを割ります。ちょっと重そうな感じしますね。そのあたり福田さん動きはどうですかエメルソン、やはりちょっと足の方が思わしくないように思いますね、判断が遅くなってると思うんですよ。なるほど、少し自分のプレー、ちょっと今手を上げてベンチの方に指示を出してますから、大丈夫なのかな、はい、指がグーにはしてますよね、はい、ちょっとこの後もその動きは注目です。1点ビハインドの浦和レッズ、ヘッドで競って向こう側のタッチを割りました。今日の審判もご紹介しましょう。穴澤勤主審、そして副審が2人、磯川和也、竹内元人副審です。そして鍋島正樹第4審判員で行われています。たよ、さあまた抜けました。フロンターレ中にガラハが待っていますが、その後ろジュニーニョ、マルクスも来ていた。トゥーリオが大きな声でチームを鼓舞していきます。今クロス上げたのはアグスト、36歳ですか、ね、36歳です。36歳でアウトサイドの、 運動量の一番激しいポジションやって上がって戻って、すごい選手です。すごいですよ、本当36なのかって思いますけどね、信用できない部分もありますけど
まあ、このアウグストは2000年、そして2001年、2002年と鹿島アントラーズでもプレーをしていました。さあ長橋の元に出た、ネネがつく、倒れた、ノーホイッスル、ネネが持って上がります。長谷部、向こう側には259日ぶりのリーグ戦出場になります坪井です。右のアウトサイド、平川前に送って、キャプテン山田が流れています。今日はトップ下、しかしよく体を入れました。倒れた、ここはレッツのファウルを取りました。平川のファウルです。キャプテンの伊藤が倒されました。水沼さん、今日は川崎フロンターレもやはり去年セカンドステージを制覇した浦和が対戦相手ということで、うん、みんなかなり不安というかもう楽しみでしょうがないというような話してましたけれどもね。まあそうでしょう、あれだけの攻撃力を持っているチームで、自分たちも攻撃力には確か自信があると思うんですよね、ですからそれのぶつかり合い、そういう意味では選手たちはどれぐらい守れてどれぐらい攻めれるんだというような、ね、そういう気持ちは強いと思いますね、でね、一節目、まあ、開幕戦ですけど、はい、レイソロに、まあ、最近取られましたけど、はい、本当にギリギリの時間帯で追いついてるじゃないですか。そうですね、やっぱりそういう気持ちもあるし、やれるぞっていうのはね、それの2戦目だと思うんですよね、まあ、去年の川崎フロンターレの成績をご覧いただいておりますが、勝ち点がなんと105、そして得点も104点取って、これどちらも三桁に入りましたが、史上初だったんですね。いやすごい数字だと思いますよ、ドツッていう風ですよ本当に、さあそしてレッツがいい位置でのフリーキックになりました。ここは水沼さんどうしてきますかね。まあ、直接狙える距離ではありますね、はい、ただ風がどうかな。あ、逆風ですね。福田さん、風はかなりピッチサイド強いですか。強いですね、フロンターレのサイドからの追い風になってますから、シュート打つ側にとっては向かい風になりますからね。なるほど。ただエメルソンがこのぐらい距離だと蹴るような感じなんで、まあ、エメルソン怪我の方は大丈夫かもしれないですね、はい、横山の方もウォーミングアップを今やめてますから。そうですね、はい、中には上がってトゥーリオもいます。長谷部、ネネ、山田の姿、そして向こう側には田中達也です。どうしてくるか。左足ならサントス、右足ならエメルソン。サントスだ、狙ってきた、わずかにクロスバーの上でした。エメルソンでは水沼さんありませんでしたね。向かい風ですからね、はい、ああいうボール、まあ、曲げてくるようなボールだと落ちるんですけどね。なるほどなるほど、風の抵抗を受けてうまく変化するというボールを使ってきました。1点ビハインドの浦和レッズです。三田さん、はい、レッズのサントス選手なんですけれども、昨年はセットプレーからの得点が少なかったので、とにかく今年はセットプレーからもっと得点を取りたいんだと意気込んでいました、はい、しかし今のプレーでは得点に結びつけることはできませんでした。セットプレー一番低いんですよ、ね、そうなんですよね、データ上は。そうなんですよね、いいキッカーがいて、で調子の選手もいるにもかかわらずですからね。トゥーリオ、ネネ、アルパイとか上がってる時の、コーナーとかちょっと怖い感じするんだけど、エメルソンが倒されました、でキッカーアレックスいるしね、不思議ですよね、だから1個はまればバンバン入りそうな感じもするんですけどね。エメルソンが向こうサイドを見ていました。右のアウトサイドは平川、振り切られた、クロスをグラウンダーで上げる、フロンターレクリアしました。今サイドにボールが出て、はい、平川がドリブルを仕掛けた中に時間がかかってドリブルをしているのにもかかわらず、中に1人2人しかいないですよね。中央に流した、すぐ横にはサントスが前に送る、サガイが倒れてエメルソンのシュート、隙あらば本当に積極的に打ってきますエメルソン、去年 J1 の得点王です。ボランチの酒井です。開幕戦は頑張りましたよ酒井はね、元中1ボランチになって本当に運動力が多く足もつってましたけれども、はい、支えてましたねあの試合は。前半の18分を回りました。1対0と川崎フロンターレが1点をリード、ジュニーヨの PK で1点を先制しています。開幕戦レッツは黒星スタート、フロンターレは引き分けからのスタートでした。まあ、水間さん、今年からね、J リーグのディビジョン1は1シーズン制になって、はい、34試合ですか、全てでね、そうですね、戦うという長きのシーズンになりました。
もうホームアンドウェイ完全ですからね、面白くなりましたよ。はい、そういう意味では序盤 の黒星というのは後々響いてきますからね。まあそうですね、はい、ただ34分の1と考えればまだ長いぞっていうような感じでね、切り替えていくこともできますけどね。そうですね、ネットで競って足元にはエメルソンです。右側に田中達也が流れているが、シュートブロックしました寺田です。長橋が落として美濃前、ジュニーニョが狙っています。トゥーリョが前に送って酒井へ、もう一度美濃ヘッドで前へ。ちょっと列の時間帯になってきましたね。そうですね、ネネ、サントス、ミラウンサイドの長橋がついています。フロンターレ、エメルソンが外側追い抜いていきます。まだサントスが持つ。酒井から長谷部にはつながりません。ジュニーニョからマルクスへ、ガナハが動いていますが左に出した。ここにアウグスト、36歳アウグスト、向こう側のタッチを割りました。前半の20分が回りました。さあレッツの攻撃、中央相手左下のシュート、まだこぼれています。山田切り返して中に送る、エメルソンには繋がらない。ここで足がかかって倒れました。今の長井の仕掛け、長井ではなくて失礼しました、長谷部の仕掛けは良かったと思います。空いてるスペースに流れでそこからドリブル仕掛けてくる、やっぱりその時にサイドで、ね、もう一回オーバーラップ仕掛けることができるとサイドからっていう崩しができてくるんですけどね。レッツ、加藤さんのおっしゃる通り徐々にまたレッツが押し込み始めてますよね。そうですね、この時間帯取りたいところありますよね、レッツはね。福田さん、やはりレッツの方は1点ビハインドになってちょっとずつ流れ変えてきてますか。あの前線でしっかりとこうボールがキープできるようになって落ち着いて少し、ボールが回せるようになりましたね、はい、あとフロンターレがですね立ち上がり相当な勢いできましたから、来ましたね、少し点を取ってですね勢いが少し収まったっていう感じだと思いますけどね。なるほど、裏を狙っています。平川が飛び出した、ゴール前、田中達也、後ろからまだあるぞ、勝ち越し、欲しいって言ったらやっぱり取ったさすがサッカー大好きだな。いやいやいや、さすがたまたまですけど、さすが元北海道選抜加藤浩司さんです。褒め殺しじゃないですか、完全に。まあある意味ね、はい、やめてください。さあこれで1対1になりました、まあ、しかし水沼さん、ともにね高い攻撃力を持つ両チームですからね。そうですね、サッカーが取ったっていうことで僕は意味があると思うんですね。なるほど、というそこまでやっぱり押し上げていて、自分がこうボールを拾った時にフィニッシュまで持っていく、はい、前の選手だけではないということで、そうするとディフェンスラインもやっぱり相当気にしますから、また崩せる形ができてくると思うんですよね、はい、山田です。サントスへ、長橋がつきます。長谷部に渡った、田中達也、長谷部ついてきたら水沼さん褒めてましたもんね、酒井選手のことはね、うん、マルクスがボールを奪いました。そしてガナハへ、フォワードのガナハです。ネネが奪う、ここにサントス、足元に入れてエメルソンが前を向けるか、ジュニーニョ、いいね、スボイがついていました。これは本当面白いんで、1点取ると動きが変わってくるんですよ ね、 チームのね、かなり福田さん、レッツの方もコンパクトに使用しようという意識っていうの見えますね。そうですね、あのラインをかなり押し上げてますからね。そうですね、はい、いいディフェンスをしてると思いますよ、はい、福田さんから見ても相当いいシュートだったんじゃないですか、今の坂井選手のシュートは。いやすごいですね、冷静にね最後しっかりと決めましたからね、やはりなかなか去年ですね出番がなくてですね、辛い思いしたと思うんですが、 出た時にはしっかりとね仕事をする選手でしたからね。
チでフロンターレのフリーキック、狙いそうな雰囲気、風は追い風です。マルクス大きくクロスバーを越えました。このマルクスも実は2002年2003年とアルビレックス新潟時代が、J2 の得点王に輝いています。長い距離水野さん狙ってきましたけれどもね、多分無回転のボールを蹴ったつもりだったと思いますけど、なるほど、揺れて落ちるようなボールを、そうですね、ちょっと当たらなかったですね。はい、まもなく前半の25分です。1対1、裏を狙います。長谷部少しフロンターのラインが下がるような印象になってきました。そうなんですよ。ですからあのボランチの位置の選手が相当ディフェンスラインに吸収されて、その前のスペースを今使われてますので、なるほど、フロンターレに今関塚監督の方から向こうサイドからアウグスト、中に3番入っているジュニールの元、ヘッドに流れて中橋だ。もう一度中を見てワンタッチで入れた。トゥーリエのヘディング、山田、長谷部からワンタッチで向こうサイドに流れたエメルソン、ディフェンスの伊藤がついています。エメルソン倒れた。ホイッスルしかしありません。奈良原マルクス、おい出してアウグスト、左のアウトサイドのアウグストがジュニーノに渡した。前に送る、右の長橋、アウグストも入っています。マルクスがもらいに来た。マルクスがヒールで流すが繋がらない。サントスゆっくりと前へ、田中達也タッチを割りました。フロンターレボールです。かなり関塚監督が前に出てきて指示を与えていますが、石川さん、はい、今やはり後ろのラインを押し上げていけとディフェンスラインに指示がありましたね。とにかく関塚監督もコンパクトにコンパクトにいかなければならないんだと話していました。寺田です。非常に今日等々力競技場お客さんが入っていますので、監督の指示も聞こえないようで、選手もわざわざこう耳を傾けないと聞こえない様子ですね。なるほど。ジュニーニョが狙う。確かに水沼さん、本当今日は等々力競技場お客さんもいっぱいですからね。そうですね、本当にたくさん来ていただいてますよね。J2 の時とは比べようがないぐらいお客さんたくさん来るから本当に楽しみだとフロンターレの選手も話していました。エメルソンからここはオフサイド。加藤さんも思わずこうじっと見てしまうようなこの攻守の入り乱れようというかね。いや本当ですよ、今日静かだもんね。いやそれはそうですし、音声に出てるんですもん。それはもう余計な発言をしないようにしてますよ。いやどんどんと喋ってください。いやお口ジャックですよ僕なんて。懐かしいね。はい、井上からボランチの山根です。本来であればフロンターレもボランチには中村健吾という選手がいるんですが、今日は腰痛のために出場していません。ジュニーニョ、ジュニーニョが宮下を上げた。長橋が中に絞っていました。アウグスト、金花の元にネットで繋いで長橋が飛び込んだ。おーおー、サントスのクリアがゴールラインを割りました。コーナーキックです。今のは狙いですか、サントスは。水野さん、いや狙いだったら大したもんですけど。狙いじゃない、結構後ろの方に当たりましたよね。、うん、当たりましたね。ミスですかね、今のミスでしょう。そうですよね。でも結果良かったかもしれない。前にやってたらジュニーニョいたから、じゃあ狙いじゃないですか。狙いかな。狙い、いや狙いじゃないでしょ、あの当たり方は。これは福田に聞いたら分かると思います。福田どうなんですか今の。最後までちょっと判断を、どうしようかって迷ってた感があったね。最後、狙い通りだと僕は思いますけど。あ、狙いですか。はい、じゃあ狙いです、ね、狙いですね。ただね、キーパーから続きからやっぱ声がないといけないシーンだと思いますけどね。なるほど、はい、だから迷ったってことですね。はい、これがフロンターレ3本目のコーナーキック。おお、流れていく。こぼれてアウグストがコントロールします。エメルソンが狙っている。エメルソンの前に空いている。これはエメルソンの前に広大なスペース。寺田が必死に戻ります。エメルソンが中に入ってきた。しかし長谷部2人が倒れていますが、オフィスない。長谷部のシュート、
えることはできませんでした。いやしかし福田さん、はい、やはりエメルソンの前にスペース空くとスピード乗って怖いですね。そうですね、あれだけのスペースを持っているとやっぱりスピードがあるだけにねなかなか抑えられないですけれども、やはりですね長いドリブルをするとですね、はい、コンディションが悪いとですねやっぱりバランスを崩すんですね。なるほど、いい時のエメルソンであればやっぱシュートまで行ったと思うんですけどね、やっぱり長いドリブルをするとどうしてもバランスを崩しますね。はい、今ちょうど皆さんにもエメルソンカメラというのをご覧いただいておりましたが、そんなのあるんですか？あります。今日はですね、去年の なんで最初から言ってくれなかった？失礼いたしました。去年の J1 の得点王のこのエメルソンと、そして J2 の得点王フロンターレの10番ジュニーニョにはジュニーニョカメラと、両者の動き出し、そのすべてが皆様の音にご覧いただけるようにカメラを設置しています。ずっと追っかけてるわけですか？追っかけています。新田さん、はい、この2人は非常に仲がいいということで、一昨日も電話で話したそうなんですよ、はい、ただしかしサッカーの話はあまりしないそうです、何の話してるんでしょうね。確かにね、いつもはサッカーの話をするそうなんですけども、今回はやはり直接当たるということで、あまり話ができなかったと。さあ平川の元に出ました。そうなったちょっとね寒そうですね。1対1の同点に追いつきましたブフバルト監督。今日ね、午前中は暖かかったもんね、はい、急に風も出て、そして雲が広がり始めている等々力競技場です。前半の30分を回って1対1の同点です。ジュニーニョ本人は、僕とエメルソンというのはスピードがあって点を取るということに関してはよく似たタイプなんだと話します。ただピッチサイドから見てて福田さん、はい、エメルソンとジュニーニョの違いっていうのも感じられると思うんですが、やはりですねエメルソンの方がこう点取り屋ですね、シュートうまいですし、はい、シュート力が違うと思うんですね。エメルソンです。どちらかといえばジュニーニョの方が引いてボールを受けてですね、はい、長いドリブルをしながらこうチャンスメイクもするという感じですけど、今のエメルソンはやっぱりゴール前でですねやっぱりシュートをいつも狙ってるという感じがしますね、はい、その違いはあると思いますね。去年のエメルソンの得点の内訳をご覧いただいています。右足が得意、27点がJ1 の得点王でした。これ綺麗な配球ですよね。これはお決まりですよね。本当にいつもあのカーブはなかなか作れないカーブですね。水野さん、このジュニーニョとエメルソンというのも両者ともにドリブルも得意だと思いますけども、はい、その違いというのを見て感じられますか？いや、ステップワークとかはやっぱり両者とも素晴らしいものがあると思いますね。でジュニーニョは先ほどの細かいフェイントもやりましたし、はい、まあ、エメルソンももちろんできると。であとはそのゴール前で両者とも右足なんですよ、だから左足をねで蹴らせるようにどうやって持っていくのっていうのをディフェンスの選手が考えてる。なるほど、サントスの元にはつながりません。ライギはなんか違う、ちょっと私の綺麗さに欠けますよね。エメルソン選手、お子さんが2週間後に生まれる予定ということで、かなりその辺で気持ちも入っているそうですよ。なるほど、山田です。田中達也に出ました。中にサントスが入っています。中央にはエメルソン、長谷部につながったエメルソンへ、合いません。ちょっとこういう合わないシーンが多いですよね、エメルソンと。確かにアウグストが引いていました。12位重なった。もうトゥーリオとジュニーリオが交錯してジュニーリオが倒れましたが、ノーホイッスル。ちょっと今あのフロンターレの方は直接フォワードの選手ジュニーニョとかガンハイに行くボールが多いですよね。なるほど、経由ができてないですよね、でレッツの方は長谷部だとか酒井だとかその辺にボールが収まって田中達也エメルソンに行くっていう場面の方が多いですよね。はい、下川からのピック、寺田が送って中盤でボランチの山根、チェックに行ったのはエメルソンでした。ここにアウグスト、ジュニーニョです。奪った長谷部です。山根がつく、倒れた、受けちゃうね。イエローカードが出ました。山根の長谷部に対するファールです。もう一度今のシーンご覧いただきましょう。これ水沼さん、抜けていればチャンス大きく広がりましたからね。なりますね、カットからでしたからね。で自分でカットしてそのままドリブルって、この山根一つのラインを越すとディフェンスラインはもっと下がる、自分が行ける、でシュートエリア来たら相手来る、パスできるっていうような場面ですよね。どんどん広がっていくんですよ。そうそうそう、日本の次世代を狙う注目株、長谷部人気ありますよね。いや、眞子様は人気ありますよ。ありますね。
それは福田さんが詳しいんじゃないですか。あ、そうですね人気あると思いますねいや本当にね、はい、去年ぐらいからねすごく成長してますからね。うん、メルソンのボレーシュートの前に高橋が出た。ジュニーニョが反応、すごいだ、あ、出た。ジュニーニョの前が空いて、ルアイシュート、頭を抱えたジュニーニョです。しかし今福田さん、はい、対応率のつぼいですよね。そうですね、ちょっと処理を誤りましたね。やはりですね、実戦から離れてるんでね、はい、ああいうところの処理っていうのは難しいと思うんですけどね、今ちょっと待ってしまいましたね、はい。さあそのジュニーニョカメラご覧いただきましたが、水間さん、今のジュニーニョのプレー、そして坪井のプレーいかがですか。まあ、坪井の反転力だとかそういうのまだ若干不安があるのかもしれません、それとこのバウンドで打ってれば入ったんですよ、はい、一つバウンド多かったんですよ。あ、なるほど。ですからボールが足に乗りすぎたんですよね。そんなの分かりますか。一つの1回目のバウンドで打ってたらもうちょっと距離もあるし、あのループで入るんですね。すごいな。解説は元日本代表の水沼貴史さんありがとうございます改めてここは紹介した方がいいですね、今のはね。さあエメルソン、向こう側にサイドを大きくチェンジしました。前方には田中達也が流れました。繋がりません。田中がボールを奪う。サンクスが中に入っています。フロンターレはボランチの久野です。ジュニーニョのスライディング、マルクス、ジュニーニョ出た。ジュニーニョ、ジュニーニョのスピード、またギアが上がる。ジュニーニョ、ジュニーニョ、ここ対応しましたね、しっかり。ナイス。ここは今右足をうまく使わせないようにしたというプレーになるんでしょうか。やっぱりそのまま縦に持っていかせればいいという、そういう判断が多分つぼの中にありましたね。切り返されたらシュートもあるし、ジュニーのカメラご覧いただいてます。ものすごいスピードです。向こう側からのコーナー、フロンターレ、寺田が走り込んでいるが、ファーサイド身の回りはつながりませんでした。かなり関塚監督がサイドから大きく声をかけています。スリーバックの右のミノワです。キャプテン山田、長谷部が横に走ってきた。その長谷部前を向く。長谷部が一歩前に出た、受けた。長谷部から前に出た、田中達也の反応だ。下川出た、前を中に当たった聞こえなかったな今もうちょっと大きな声言ってあげて。倒れた。田中選手にも伝えたかったんですけど、ねえ、見ましたね。もう見失ったね。キーパー下川は97年からセレッソに大阪、セレッソ大阪、去年から川崎です。セレッソに大阪って面白いですね。セレッソ大阪失礼しました。いい、いや、取ったわけじゃないですよ。いや、取ったでしょ。セレッソに大阪です。アテネオリンピック日本代表の田中達也です。淡々と進めてますよね。いや、取ったわけじゃないですからね、はい、去年 J2 では3試合しか出場していませんでしたが、下川前節、そしてこの2節目と連続で出場しています。向こうサイド、平川、キャプテンの伊藤が対応しに行きます。ガナハを通り越してジュニーニョ、トゥーリオがついている。山根、セカンドボールを拾った。右サイドには高橋です。ガナハ中央、前方にジュニーニョ、ここでボールを奪ったサントス、そして田中達也、デメルソンが走っている間、ちょっと来ているか、ちょっと長かったけどね、長いと思うのか、超心理的なデメルソンだったら追いつくと思うべきなのか。確かにそれは言える。そのあたり福田さんどうですかね。今はちょっと追いつかないと思います。追いつかないですか。いくらエメルソンでも、ね、ああ難しいですか今のは。はい、そこまでエメルソンには期待しちゃいますもんね。そうですね。ただですね、やっぱりね、コンディションがやっぱり今一つだと僕は思うんですよね。動き出しがやっぱり少し遅いというのがあると思うんですよね。今のシーンですけども、やはりこれ水沼さん見てちょっと動き出し遅いなって感じられますか。っていうか走ってる姿がなんか一番いい時のエメルソンではないなという感じはします。ちょっとやっぱり重たそうには感じますよね。ジュニーニョが倒れました。
ホイッスルありません。もう一度ジュニーニョが行きます。ネネ、山田に胸でトラップ、右には田中、流れてそこの田中です。エメルソンか山田へというパスでしたが、今のもやっぱり田中達也ですね、はい、ボールを止めて考えてるんですよね。判断遅いですね、やはり怪我から上がってですね、はい、ちょっと実戦から離れてるっていう感じはしますね、仕掛けが遅いんですね。なるほど、これもどんどん仕掛けなければいけないんですけど、まあ、周りの上がりを待ってますからね、はい。まあ、あの右肩の脱臼があってまだ怖さがあるというふうにね、二田さん話してましたけれども、田中達也、まあ、ブロックしたりするのが怖いんじゃないですか。あ、やっぱりそうですかね。前半のまもなく40分、1対1の同点です。寺田が抜けた、ちょっと倒れてますね、1人、平川が倒れています。しかし審判の笛はありませんので試合が続行されます。まだ平川が倒れていますが、レッツボール、レッツが試合を続けています。山田、ここでどうやら、あ、今審判からのホイッスルが響きまして一旦試合を止めました。肩を押さえて、右肩を押さえてますね。かなり苦しそうな表情を見せています平川です。まあ、怪我人がレッツの方は非常に多く出ています。キーパーの山口が左肩の脱臼、そしてボランチの鈴木啓太が右足内側側副靭帯の損傷、そして永井が左ふくらはぎの肉離れ。戦線を離脱戦している選手が水沼さん多いですからね。ちょっと多いですよね、はい。今日レッツのサブの選手はですね、かなり早めにアップを始めています、はい、もう30分前ぐらいから全員でアップを始めていましたね、はい。今のシーンはアウグストとちょっと重なった部分、前のめりに肩から当たっていきまし、落ちていきました平川です。アウェーの戦いにはなりますが、レッツサポーターもたくさん今日は詰めかけています。トドロック競技場です。今担架で平川が運び出されます。ちょっと福田さん心配ですよね。そうですね、相当痛そうにしてますね、はい、左手で右肩を押さえてますからね、はい。実はですね、ジュニーニョ選手の方も肩に何か違和感を感じたようでベンチの方に来ていましたね。あ、なるほど。ちょっとあの PK のね、あのファールを受けた時に転がっていって肩をねちょっと気にしているシーンもありましたからね。あ、でも今笑顔を見せていますジュニーニョです。今ネネとちょっとやり合ってたんですよ、うん、はい、お互い笑ってますマルクスから酒井です。同点のゴールを決めている酒井、平川選手今入りました。どうやら大丈夫のよう。平川が今ピッチに戻りまして、サポーターからも大きな拍手が響いています。関塚監督はずっと出てます、ね、そうですね。前半まもなく43分、残り時間は少なくなってきました。箕輪がボールを持つ、フォローには山根が入ります。とここはブフバルト監督が今フロンターレの選手に当たって出たじゃないかと抗議。審判変えましたね、審判の方が変えて、主審が変えて、レッツボール見とけよってね、副審は逆させて、逆でしたね、副審は。すごい怒りましたねものすごい抗議でしたさすが見逃さないですね福田さん、ジュニーニョには出ませんでした。と箕輪が倒れています。そしてボランチの久野です。ここでマルクスがボールを奪われた、田中達也に出た、寺田と1対1、田中が仕掛ける、エメルソン走ってきた、シュート、わずかにポストの右。今のは田中達也の様子、そして長谷部の様子が出ましたよね、奪って本当にすぐのタイミングで田中達也に出しましたし、田中達也はいいスペースを持って仕掛けることができたんですよね。わずかにポスト外側抜けていきました。ちょっと中盤でフロンターレの方は長谷部あたりボランチの位置で取られることが多くなってきましたね、というとそのフロンターレの守備に問題があるということになる。守備というかボールを受けた時の周りの選手のサポートの角度だったり距離だったりが
ちょっとまずいのかなっていう感じしますけどね。なるほど。一回ワイドに散らして広く相手を広げさせるってことをしていかないと。はい、はい、早いクロスを入れましたが、ガラハには繋がりません。田中選手らしいプレーでしたよね、うん、さあ山田、田中達也です。いいんじゃないですか田中達也、寺田の対応、いいんじゃないですか。飛び込んだ、これはレッツのボタンだったんですけどね。ひらりと監督もこの表情なってきたな。福田さん、なってきたんじゃないですか。そうですね、今のいい攻撃ですね。やっぱボールを奪ってから、いい形でボールを奪ってからですね、縦にいいボール入ってますからね、早い攻撃ができてますね。レッツは今日これが最初のコーナーキックです。サントス、ネネとトゥーリオが上がっています。さあ苦手なセットプレーです。そうですよね、外練習はしてるみたいです。ボイも入っているが、ズボイの左シュート、最後は詰めたのはネネ。おネネが決めてれば依然1対1の同点。今前半の45分が回りました。ロスタイムに入ります。さあ今エメルソンのシュートです。田中達也出してから、ロスタイムは2分です。はい、徐々にエメルソンらしい動きも見え始めています。そしてコーナーキック、最後はネネが詰めていましたが、クロスバーの上でした。平川、田中達也、山田へとトラップが大きくなった。しかし山田がボールを奪った。おー、出たよ。中央に田中達也、そしてファーサイドの方にエメルソンがいる。セカンドボール、レッツロスタイム2分。ここに坂井、倒したが追いつない。お、長橋、サントスがつく。フロンターレボール、前半は1対1、ロスタイムに入りました。強い風が左から右に吹いています。川崎フロンターレの5年ぶりのホーム開幕戦です。そうか、5年ぶりだもんな。やっぱり長かったですよね、長かったですね。2000年に J1 に初昇格しましたが、その年に最下位で J2 へ降格。そこから丸4年かけて今日という日を迎えています。ジュニーニョ、長橋、クロスを入れてガラハ、ガラハコントロール、エリアの中だ。しっかりと坪井の対応、今ハンドがあったじゃないかというようにちょっとトゥーリーも熱くなっていました。まもなく目安のロスタイム2分を回りました。前半最後のチャンスとなるか、コーナーキック、フロンターレ5本目、通り越して奥、アウグスト、ここで前半終了のホイッスルです。川崎フロンターレ対浦和レッズのゲーム、フロンターレのホーム開幕戦、前半終わって1対1の同点です。まず4月8日から。今後半のキックオフの笛が鳴り響きました。轟木競技場、川崎フロンターレ対浦和レッズのゲーム、前半終わって1対1です。画面右にエンドを取りましたのがホーム川崎フロンターレ、そして画面左にエンドを取りましたのが浦和レッズです。フロンターレの攻撃から中に入れて黒です。こぼれ球はエメルソンを倒してしまいました。キャプテンの伊藤です。3バックの左、レッツボールです。1対1の同点、両者ともにこのまま終わるわけにはいきません。この後も得点がどんどん入りそうな予感もしています。両チームとも超攻撃的なチーム。フロンターレボール、アウグストが中に入れます。マルクスから、さあジュニーノの前、前を向くトゥーリオが下がります。ジュニーノがスピードに乗るのか、独特なリズムを刻む。ジュニーノから前に出た、そしてラストパスが出る、うわー、
本。ちょっと遅かったね、本当に判断が遅かったね。もう受けてゴール前だし、すぐフィニッシュだっていうイメージが持ってればね。ねえ、落とし方ですね。エレブソンです。いい角度からエレブソンがエリアに入った。倒れた、ノーファール。さあ水沼さん、はい、後半ですけれども1対1の同点、このまま終わりませんからね。そうですね、1節目のことを考えるとやっぱりここで両チームとも勝ち点3は絶対に欲しいところなんだね。今ジュニーの選手がまた肩を押さえてる。そうですね、前半の、まあ、PK 戦を、まあ、PK を取った時も右肩を押さえておりましたが、この後半開始早々も今倒れてジュニーの肩を痛めるシーン、この位置です。あ、ちょっとネルに乗られてしまいましたね加藤さん。そうですね、乗られましたね。肩とか痛いと走れないですもんね。そう、バランスが取れなくなる。なるほど、5年ぶりの J1 復帰です。待ちに待っていたというフロンターレのサポーター、去年のセカンドステージの優勝チームを相手に1対1の現在は同点。それでは後半のメンバーをご覧いただきましょう。フロンターレです。メンバーの交代はありません。ゴールキーパーが下川、3バックは左から伊藤、寺田、箕輪という布陣。ボランチには久野と山根、右に長橋、左にアウグスト、そして3トップでマルクス、ジュニーニョ、真ん中にガナハを置く形です。レッツは山田、サントス、エメルソンには繋がらない。ちょっと足を揃えてしまったか、エメルソン。マルクス、中央にガナハ、左にジュニーニョ、右に流れていきます、ガナハです。トゥーリオがついている、長橋がフォローに入っている後ろ。しかしトゥーリオがガツガツといきます。マイボール、マイボール、マイボール。ガナハ選手はね、前半も出てこなかったんでね。そうですね、後半頑張ってほしいですね。はい、真ん中に張っていて、はい、そこで受けることができればね、ディフェンスライン集めることができるので、そこで頑張ってね、ボールがキープできたらもっとワイドっていうのができてくるかもしれないですね。さあ、それでは後半浦和レッズの布陣もご覧いただきましょう。レッズも交代はありません。ゴールキーパーが続き、そして3バックは左からネネ、トゥーリオ、坪井です。右に平川、そして左にはサントス、アレサンドロ、アレックスです。ボランチに長谷部と酒井、そしてトップ下山田、2トップはエベルソンと田中達也の布陣です。さあ福田さん、はい、後半のまず一つ見どころというのはどういうところを予想されますか。やはりですね、浦和がですね、長谷部中心にですね、いい形でボールを取った時にですね、はい、前線がこううまくこう抜け出て、そこにいいパスが出てですね、達也とやはりエメルソンですね、はい、それがいかにこう仕掛けてゴールを奪うかっていうところが見どころだと思いますけどね。あとは浦和にとってはジュニーニョですね、はい、ジュニーニョを坪井がどうやって抑えるかっていうところがもう一つの見ものなんじゃないかなと思いますけどね。なるほど、裏を取るシーンというのも順位はありました。大きく前に蹴り出してエメルソン、対応には2人は行っている。箕輪からキーパーの下川へ、スリーバックの右に位置している箕輪から前に送ります。まあ、先ほどガナハの話も水沼さんからもありましたが、まあ、とにかくポストプレーにうまく徹して今回の試合をやっていきたいという話もしてましたけれどもね。ガナハ選手はね、吉本興業にいるシャンプーハットっていうコンビの小出水ってやつにすごい似てるんですよね。小出水、はいはい、覚えとこう。知らない方も多いと思いますけど、はい、吉本にいるんですよね。すごい最近子供が生まれたんですけど、はい、その小出水の方ですけどね、はい、シャンプーハットの小出水、小出水に似てるんですよね。分かる方は分かると思うんですけど、あ、今ね、クツッとこう来てる人も多分いるんでしょうね。くすぐられてる方もね、いらっしゃると思います。芸人通の水沼さんは知らないですか。え、ちょっと存じ上げないです。ああ、でも期待大のコンビですよ。本当に、はい、見てるんですよ。あ、今丸が出ましたからどうやら大丈夫なんですが、ガナハも2000年の J1 初昇格のシーズンの時には19歳という若さで J1 のピッチに立ちました。その時は本当に右も左もわからない中で何もすることができなかった、ただ悔しいシーズンを送っただけだったと振り返っています。そういう意味で今シーズンがまたスタートライン、とにかくつけてきた自信をこの場で発揮したいと話しています。三田さん、はい、今ネネ選手また外に出て、あ、そうですね、を訴えています。ちょっと足をね、水沼さん伸ばしているようですけれども ね、 そうですね、接触ということではなかったので、
そしてここで両監督のハーフタイムのコメントをご紹介します。はい、お願いします。フロンターレ関塚監督、立ち上がり風下になり注意していくように、中盤のポジショニング、マークの受け渡しをはっきりとしていこう、球際を厳しくいくようにと指示が出ています。はい、そして今ネネ選手入りました。はい、一方レッツ、ギフブッフバルト監督、前半の立ち上がりうまくゲームに入っていけなかった、残り15分はパスもつながり我々のペースだったので、このままのペースで後半も戦っていこうと言っています。以上です。はい、同点のゴールを決めた酒井から平川へ、奈良が突きに来ます。ジュニーニョが追う、ズボイ、そして田中達へとつながりました。前にはエメルソン、ここに山田、向こう側にはサントス開いているが縦を使う、田中達也のシュート、長橋が向こう側のタッチに逃れました。1対1の同点が続いています。ホームの開幕戦を迎えている川崎フロンターレ、去年のセカンドステージの優勝チームレッツを迎えまして、現在1対1の同点です。今ネネからちょっとバツのサインがベンチに出ましたね。あ、なるほど、はい、となるとディフェンスのラインがね、アルパイが内立てですね、内立て選手今アップをしています。はい、アルパイも出場停止、その中で内立てがどうやら出てくるよう、アウグスト入れてきた、ジュニア後ろ、後ろからシュート、うまい、シュートから反らしてしまったんですけど、コントロールミスしたけど、ね、はい、その後諦めずにもう一回ゴール前で、あのトゥインを決めた時のここでね、はい、ここでちょっと反らしちゃうんですけどね、その後のコントロールが見事ですよ、はい、これですね、この反転ですよね。なんと先に出たのは川崎フロンターレ、去年セカンドステージのチャンピオンを迎え撃つパターンにはなりますが、いや、これは面白い試合ですね、これね、まだ何があるか分かりません。ちょっとね、ネネがそしてここで交代があります。ネネ選手に代わりまして内館選手が投入されます。今プレー続いてますから、まだプレー続いてますね、交代はできないですけど、ちょっと痛そうですね。ネネがちゃんとできてなかったので、ーマークがしっかりとできてなかったですよね、レッツとしては。そうですね、今水沼さんが話し合ったようにですね、ベンチサイドとしてはね、非常に悔しそうな顔してましたね。そうですか、これもそうですよ。向こうサイド変わらないんですよね、選手がね、この時間それで落としてシュートを打つ、ヘッドでクリア、これ裏の選手やっぱアウトにするべきですね、ボールを。もうネネはダメなんだから早く出せと、そうですね、ベンチの方からサイドに出せという指示が出ましたね。今ようやく平川が出しました。ここでネネに代わりまして内館が投入されます。私がガイドします。ファックスを送るときは送る面を裏向きにして電話番号を押して、しゃべって光ってガイドする、オタックスパナソニック。言わずもがなだが、アミノサプリはアミノ酸をサプリするもの、それ以上でも以下でもないから踊っているのさ。後半の7分にガナハのゴールで勝ち越しとなりましたフロンターレ、2対1と去年のセカンドステージの覇者レッツを向こうに回しまして1点のリードとなっています。さあエメルソンが前を向いた、かいくぐってエメルソンのスピードからシュート、ピッチサイドの福田さん、はい、今のエメルソンのシュート、一連の流れもどうでしたか。ドリブルに入っていい形で相手をかわしてですね、シュートに入ったんですけどね、はい、踏み込みの足がですね、やっぱりもう一つ踏ん張りきれないですね。なるほど、だからやっぱりシュートが抑えられずに枠にもいかないという形ですね。加藤さんはこのエメルソンの動きどうご覧になりますか。いや、もう一個でもいいからエメルソンらしいというかね、いいプレー見せてほしいですよね。開幕戦鹿島戦ではまだ本当に体調が十分でないところを見せてしまったわけなんですが、ある意味1個で十分ですもんね。なるほどね、
一つの輝きがあればそれでいいとマルクスが狙っています。マルクスのファウルを取りました。また倒れてますね、山田も倒れてますが前線でも一人山田ですね前線で一人山田が倒れていました。エメルソンです。山田がこの位置、今度はフロンターレ伊藤が倒れました。ご覧のように2対1と川崎フロンターレが1点のリード。 J2 から今シーズン昇格した川崎フロンターレが浦和から1点のリードを取っています。しかし両チームとも本当に攻撃的な選手が揃っています。このまま終わるとは思えません。さらにこのジュニーリョが引き離すような点を取るのか、まあ、両チームともね中盤とか相手のゴールに近い位置でボールを奪った時っていうのは、本当1本2本もしくは5秒ぐらいでゴールまで行ってしまうような力を持っている選手たちがいるんで、本当に目が離せないなという感じがしますよね。そういう意味ではどちらの選手のどちらの一瞬のきらめきが先に出るのか。アウグストが寄せていきます。トゥーリオン上がってきた。ここは倒してしまった久野です。フラーボーター、いや赤今久野にイエローカードが出ました。今シーズンから J1 リーグワンシーズン制になりましたのでイエローカード4枚で累積次節の出場停止という方式に変わりました。曲がり込んでくるエメルソン、エメルソン奪った、前に送ってマルクス、こぼれ球をトゥーリオが狙っている。この位置までトゥーリオ上がっています。そしてジュニーニョ、坪井がしっかりついている。向こう側に出します。高橋が前を向いた、速いクロスを入れて坪井の対応です。山根が右に出して右のアウトサイドの高橋突っかける、グラウンダーのボール、ジュニーニョ前を向けるか、ジュニーリョ倒れた。ここでジュニーリョに対するファウルを取りました。これは水沼さんいい位置ですね。いい位置ですね。アウグストも狙えるし、マルクスも右足で出ますね。あ、フリーキックでね、今酒井にイエローカード出ましたね。いいじゃないですかね。審判に対する異議を唱えまして酒井のイエローカード、今日は一時同点となるゴールも決めている酒井です。今のシーン、ジュニーリョ突っかけてトゥーリオがコースを塞いでしまいました。さあ並んでいるキッカーはマルクスとアウグストか。トゥーリオにどうやらイエローカードが出ているようです。右足ならばマルクス、左足ならばアウグスト、ただ工夫したセットプレーもあります。フロンターレレッツの動き出しを待ってからジュニーリョへ渡すというような小さな細かいパスもつないできます。アウグストが狙った、ロベカルよりちょっともうちょっとハードな感じ、そうでしたね、ハードプレーでしたね。直接決めましたアウグスト、もう見事なコース、これですね。ちょっとびっくりしましたよね。
トルを狙うレッズとしては苦しい。開幕2戦目です。開幕2連敗ですか、このままいったらレッズ、ちょっとそれは厳しいですよね。北さん、ちょっとレッズとしては厳しい状況にはなりました。そうですね、2点取らないといけないですからね、まあ、ただ慌てないということが裏にとっては重要だと思いますね、はい、やっぱり自分たちを見失えないで自分たちのサッカーをし続けることが重要だと思いますね。現在後半の20分です。レメルソン、酒井が上がっているが後ろ、うわ下がってしまう、ちょっと取れてます、ね、レメルソンのシュート、強烈でした。今ミノアをちょっとレメルソンが倒してしまいましたがノーファール。バイシュートすごいですね。やっぱり片鱗というのはやっぱ見せますもんね。さあ、これ当たってた、当たってますね。コーナーキックです。ただ今ミノワが倒れていますので試合が止まっています。現在後半の20分を回りました。これでファール取ってくれなくて一瞬止まったんですよ。そうですね、これ引っ張られてんじゃん、俺引っ張られてんじゃん、で、ね、後ろに振ったのが当たったと。ディフェンスに当たってコースが変わりゴールを決められませんでした。エメルソンです。あ、今エメルソンが呼ばれました。エメルソンに注意が与えられたようです。ミノワが一旦ピッチから出ます。出血したのかもしれないですかね。上を越えてきました。下川のパンチング、エメルソン、伊藤がずっとエメルソンについていきます。中にエメルソンが上がっている、折り返して山田を狙いましたがオーバーヘッドが重なった。ちょっとエメルソンと重なってしまった。サントスを抑えるのシュートは大きくバーを越えてきます。後半残りは23分、なんとレッズ2点ビハインド。後押しとなるか。さあ水沼さん、戦い方としては裏はもっとガンガン出てくるという形になりますか。まあ、相手ボールになった時にもうちょっと強烈なプレッシャーをかけて本当にゴールに近い位置で相手のゴールに近い位置でボールを奪うことを考えないといけないですよね。ビルドアップしていくチームではないですから、はい、相手が出てきたという力を逆に利用しないと、しかしそこでボールを奪うことがまずい。ミノワがどうやら出血したようでそれを止めてまた戻りました。箕輪選手、右目の上を少し切ったようです。なるほど。しかしジュニーロが出てきたぞ。フロンターレ、きっちりチャンスものにしてますよね、フロンターレ、ね、今関塚監督の方からもコンパクトにコンパクトにと指示が出ています。まあ、スペースを与えたら相手のドリブル、レッツはね、強烈なドリブルがたくさんいますからね。そうですね。坂井の足元、追いつきません。酒井が今日のゲーム前にも話していましたが、開幕戦に負けてしまったということで今日は絶対に負けられない一戦、そういう意味では少しプレッシャーはあるという話もしていましたが、それが響いているのか。エメルソン、平川が右に開いています。エメルソンが一人で倒れた。ノーファール。レッツにとってはやきもきする時間が続くかもしれません。あんな強引でもあそこまではいけるわけですよね。そこはすごいですよね。もっと簡単にできんじゃないかと思いますけどね。地立てが上がります。昨日ですね、メルソンが言っていました。やはり勝ち点6差を先にはつけられないと、とにかく今日は3勝ち点3を持って帰るんだと言っていましたね。確かに開幕戦負けて、そして今日も負けてしまいますと勝ち点0のまま、そういう気持ちが出てるんでしょうね。そうですね、まあ、ただエメルソンちょっとボール持ちすぎないような気がするんですよね。なるほど。もう少し周りの選手もですね、エメルソンが持った時に早くサポートに入ってあげるといい形で攻められると思うんですけど、ちょっと一人でやりすぎなところがあると思いますね。そのあたりっていうのは福田さん、ちょっとイライラ感っていうのも出ているという。そうだと思いますか。エメルソンの個人の問題もありますし、周りにはやっぱりサポートにうまく入れてないと、まあ、エメルソンはコンディション良くないんで周りが見れてないということもあると思うんですよね。その辺で少し苛立ちがあるのかもしれませんね、はい、
今の場面だと多分近くにいてもパス来ないですよ。あ、なるほど。もう自分で行くっていう風にね、ちょっとこう決めてかかっている部分があるんで、うん、逆に攻めてきたな、フロンターレ。どう、マルクス足元は高野かな、後ろに下げてマルクス。エメルソン家で見てる感じになっちゃいましたドンってね。エメルソンの個人技、まだ20分ありますからね。そうなんだよね。後半の25分を回りました。2点を追いかけますレッズ。右から積極的に上がります平川。エメルソンから向こう側は山田です。長谷部も前線に出ています。サントス、田中達也囲まれる、向こう側クリア。あのレッズのサッカーは、ええ、ボールが渡ってコントロールして探してパス、はい、である時はドリブルで行くっていうような形じゃないですか、ええ、ですから最後の突破でもちろんドリブルは魅力的なんだけれども、ワンツーとかね、こうパスで崩すとかね、ええ、そういうことができてくると相手は絞りづらいと思うんですよね。もう少しオプションが欲しいということになるんでしょうか。だ今はフロンターレの方もちょっと引き気味じゃないですか、ですからスペースがそんなないわけですよ、はい、でじゃあそこをどうやって打開しようという時にドリブルもしくはパスっていう、パスをもうちょっと散らしてね、行ったらいいのかなって気がしますね、レッツのフリーキック、サントス、アレックスです。寺田の対応、コーナーキックになりました。3対1となんとリードを広げているのはレッツ。わ、来ましたよ岡野選手。そして岡野がどうやら投入されるようです。岡野横山もいますね、はい、2人一気に変えてくるようです。今コーナーを取った流れがフロンターレとしては良くないので、判断ミスからだったので、はい、これちょっと気をつけないと。向こう側に逃れました下川です。もう一丁だね。さあそして水沼さん、フォワード2人を入れてきましたね。入れてくるようですね。ですね、まあ、1枚を変えてあとは中盤の選手じゃないですかね、より攻撃的にしなければならないという状況。エメルソンから巻いてくる。うわポストだった。追い風を受けて強烈に曲がりました。サントスふわっと入れて、マルクスクリア。セカンドボールはしかしエメルソン、一人でつなぎに行く気だもんな。逆にでも水沼さん、こうなってくるとフロンターレの方も対応しやすくなってますか。そうなんですよ。ちょっと流れを変えていきたいレッツ。2点ビハインド、去年セカンドステージの覇者が2005年の開幕シリーズ苦しんでいます。 J1 に上がったばかりの川崎フロンターレに対して2点ビハインドです。サントス、酒井がいるんですがアウグストの元につながった。マルクス落ち着いてさばく。いいなー。いやージュニーノ入れた。ジュニーノの前にスペースがある。ジュニーノ入れた。ジュニーノ入れた。ここはラッキーですね。決定的な4点目という場面になりかけましたが、今のはジュニーノカメラ欲しいですよ。ここで交代になります。岡野選手が酒井選手に代わりまして投入されます。そして田中選手に代わりまして横山選手投入されます。最後内田とよく戻りました。今のちょっと前のジュニーニョカメラないですかね。そうですね、あの受けるところも、ね、そうです。マルクスがもう前を見た瞬間、はい、オフサイドギリ出てくる。そうです、はい、さあそして横山と岡野が入りました。酒井と田中達也が下がります。で1枚変えて中盤でしたね。もう福田さん、完全に勝負に出てますね。そうですね、もうこの交代しかないですね。はい、大野選手2人入れましたからね。マルクスからのコーナーキックと、ちょっと足元こぼれている。お、倒れた。足をかけてしまいました。ここはファールを取ります。トゥーリオに対するファールです。さあ2点ビハインド、是が非でも浦和はこの2点を取らなければなりません。さあそれでは水野さん、はい、先ほどのジュニーのカメラですね。このこれもう燃えた瞬間なんですよ。振り切りますね、一気に。タイミング素晴らしいですよね。ボールも良かったですね、そして最後のフィニッシュ。鈴木もよく弾いてましたね。はい、反応してますね。山田
今日も得点を1点上げています。ジュニーニョ、開幕から2試合連続のゴールです。先ほどのシーンではですね、フロンターレベンチも総動員でみんな前に出てジャンプして喜んでいましたね。でも惜しいという顔をしていました。もう入ったもんだと思ってたんですよね。関塚監督も笑顔が溢れていましたね。もうベンチみんな立ってますもんね今ね。必ず勝ち点3をこのチャンピオンに対して取りに行くんだと各選手も話していました。その気持ちの強さがフロンターレホーム開幕戦で現れています。横浜のパス、岡野が出てきた。岡野コントロール、後ろに下げてドゥーリオのシュート。依然攻撃を仕掛けなければならないという浦和。後半の30分、残りは15分、セカンドステージのチャンピオンが覇者が開幕黒星、そしてこの2戦目も2点のビハインド。まだこのエメルソンの輝きはありません。途中から出場の19歳の横山、エメルソンがボールを持ってきた。いい角度から横山攻撃だ。ここにはいない。福田さん、はい、この2点を追いかけるために残り15分、何が一番必要ですかね。やはりですね、岡野を入れているということなんで、はい、右サイド、やっぱサイドから攻撃っていうのをもう少しした方がいいかもしれないですね。どうしてもね、点を取りに行くとなかなかってなってしまうんですね、はい。まあ、そうするとやっぱフロンターレ守りやすいですからね。これ水沼さん、横山と今岡野が入って布陣は列どうなりましたかね。まあ、横山とエメルソンのツートップだと思います、はい。で岡野はもう右サイドに張って、スペースで勝負っていうようなパターンでしょうね。なるほど。山田、久野がよく戻ります。この久野が本当によく走り回っています。働いてますよね、スポーツマンのえなり君みたいな顔です。えなり君スポーツできるじゃないですか、ゴルフとかすごいでしょ。やりきったエネソン、仕掛けるサントス、エネルソンゲイト、よーく寺田の足が伸びました。見合いたいなるというコーナーです、ね、なるほど。ツーでね、一瞬やっぱり振られそうになりましたからね。アウェーの地に集まりましたレッツのサポーター。競り勝ったのはマルクス、そしてジュニーニョ。岡野も奪いに行く。ああ、ここはホイッスル、ジュニーニョに対するファールを取りました。じりじりと時間がなくなっていきます。大きな声をブフバルト監督も飛ばします。まあ、レッズとしてはもう点を取らなきゃならないわけですよね、そしたら相手が3バックで、例えばレッズはもう3トップにして、相手がどういう風に来るのっていうような、そういうような駆け引きもやってもいいと思うんですよ。なるほど。でディフェンスラインも1枚も距離を上げちゃって、はい、4枚にして、っていうような形にしてもいいと思う、ね、なるほどね。より攻撃的にというで、サイドの上げられるように、はい、仕立て、レッツの何かこうフラストレーションがたまりそうな、そんな時間帯が続いています。いや、こっから2点っていうのを見てみたいですね、追いつくレッツっていうのはね。ただ加藤さん、去年のねセカンドステージなど見てますと、それぐらいの爆発力簡単にありそうなレッツの力ですからね。そうですよ、それ見てみたいな。押し込んでいるのはしかしフロンターレ、前線一人でエメルソン待っています。前が空きました。山田が上がる、右サイドに岡野が流れた。山田の足元、うわー、今ね横山からのクロスボールだ。岡野が走ります。なんでだ、タッチライン終わりました。15分、残りは10分、同点を、そして勝利を信じて、レッズのサポーターの祈りにも似たその声援。ジュニーニョ、3人がかりで追おうとしますが、ジュニーニョは今度は右サイドをうまく使う。中橋、
平川です。つながりません。マルクス、ハサミがチェックに行く。もう一度マルクスから優しく前へ。ジュニーニョ、今の表現いいですね。優しく前へっていうね、ナイスな表現でしたね。今のは新田君の、新田君の真骨頂が出ました ね、 ねやっと出ましたね。後半35分、はい、残りは10分です。今のはね、本当にあのミスしてはいけない場面なんですよ、ですからそういうボールがすごく大事だっていう。岡野のスピード、前に送って横山、岡野打てられた、シュート、ね、素晴らしいですよ。で、素晴らしい、シュートも素晴らしい。酒井が打ったようなボール。なるほど、アウトですね。つま先でポンと合わせていきました。さあ1点差。僕のはやっぱりどんどんプレーの幅が広がってますね。ですよね。この年になってまだまだ成長してる感じしますよね。福田さんどうですか今のは。福田さん、はい、今のどうですか岡田選手の。いや、あの水沼さんが言ったようにですね、やっぱりゴール前ですね、ワンツーそういう変化があったんでね、シュートはね、あのちょっとつま先じゃないですかね、非常にうまくシュート打ったと思いますね、非常にあんな器用な選手じゃなかったんですけど、ね、びっくりしましたね。もう流れるようなドリブルで、おならしいドリブルだったと思いますけどね、どんどん上手くなってんじゃないですか、この年になって。そうですね、どんどん上手くなっていく感じですね。すごいな。あの昔と比べてやっぱりこうサッカーで今何をしなきゃいけないっていうような、そういう場面とか状況とかによっていろんなプレーができるようになったんですよ。なるほど、他のね、昔はですね、あんまり考えてプレーをしてなかったそんな、あの最近やっぱり経験を積んでですね、いろいろ考えてプレーをしてると自分も言ってましたからね、本当にね。いや、これでこそベテランですよね、この時間から出てくる意味っていうのが本当にある選手ですよね。ただ個人的には昔のように何も考えずにやってもらってる方が魅力的だったなというふうに思ってますけどそっちの部分もあったと。はい、なるほど。ただでも福田さん、はい、この1点っていうのは大きな流れも持ってきそうですよね。そうですね、あのサポーターもですね、非常に盛り上がってますし、そういう時の浦和っていうのは非常に勢いありますからね、はい、まあ、ここで川崎がどういうふうに対応していくかっていうのは非常に見ものですね。後半の35分、岡田の1点差に詰め寄るゴールでした。3対2、フロンターレのリードは1点です。残りは7分。カナハ、おっとっと、こらえる。もう一度カナハへ。高橋、ここは向こう側のタッチを割りました。開幕は黒星だった浦和、第2節1点ビハインド、追いつき逆転はあるのか、それともフロンターレが突き放すのか。両チームの攻撃力は去年 J1 ではトップだった浦和レッズ、 J2 で去年トップだったフロンターレ。平川、オフサイドありません。クロスを上げた、セカンドボールはレッズ長谷部から、おっ、また山田の足元、スローインが早く出ました。エネルソン、落ち着きを取り戻しているか。長谷部、ボールを回します。ラジャーッと長い、思わず加藤さんも一視聴者になるようなそれぐらいの熱い戦いですね。いや、本当そうですね、今の試合ちょっともったいなかったですね、いい形で押し込んで、あのサイドうまく使ってましたからね。水沼さん、はい、逆にフロンターレの方としては気持ち的にはどうなんでしょうね。まあ、ちょっと追い詰められている状況だと思いますね。実は今フロンターレベンチが動き出しそうになっています。木村選手が用意していますね。あ、なるほど、仕立てが上がる。マルクス、マルクスも完全に守備に回っています。一人ジュニーニを前線に残すのみ。水間さん見てもほとんどラインが、ね、5人並ぶようなフロンターレの守備ですね。そうですね、あの普通ラインになってしまうと中盤でボールキープされてしまうので、こういう風ですね。トゥーリオも上がっている。
サトゥーリは出てきた、ミノは押し倒してしまったが、ここはファウルを取りました。フロンターレ交代になります。マルクス選手に代わりまして木村選手が投入されます。マルクスに代わって10番の木村を入れてきました。さあ残りはあと5分を切りました。レッツの同点追いつくようなそんなゴールが見られるのか。レッツはでも同点だと満足しないでしょ。そうですね、そうですね、金星と言っても水野さんおかしくないですよね。思いますよ。 J2 に上がったばかりのチームが去年の J1 に上がったばかりのチームが、はい、去年 J1 のセカンドステージの覇者を下そうというようなゲーム展開。変わった木村は岡野をしっかり見るような感じになってますね。一番気をつけなくてはいけないのは、こう人を変えて、まあ、守備をしっかりしようという意識が、ね、強くなるのは当然なんですけど、はい、人がいるからこそ大丈夫というようなこう気持ちになってしまうとダメで、ボールが移動してどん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 アプローチをかけて本当にもう制限をかけていかないと、どんどんゴール前に運ばれてしまいますからね。なるほど。そうですね、こういうようなディフェンスができるといいですよね。はい、アウグスト長谷部が懸命に戻ってボールを奪う。こいつらありません。今の長谷部はいいプレーですね。で取られたボールしっかり追いかけてね、取り返しましたからね。レルソン、サントス繋がらない。サントス、岡野が右に開いている。後ろに戻しました。平川から長谷部、内立てが上がる。こういう風になってますね。連動性も出てきた。山根が繋ぐ長谷部、宇野がクリア、大きく前に出しました。残りは3分ありません。1点ビハインドのレッツ。フロンターレは本当に2ラインになってますからね、中盤で浦和の選手にほとんどボール拾われてるんで相当苦しいです ね、この時間帯はね。そしてフロンターレまた今度飯尾選手が呼ばれました。ああ、飯尾を入れてきます。攻撃的な選手を入れてこようという関塚監督。平川が中に絞る。山田へ。山田が勝負する。エメルソン、ミノワの対応、まだエメルソンの足元出ている。エメルソン、寺田もまだ足元見た。レッツボールが続きます。ここで飯尾選手にガナハ選手に代わりまして飯尾選手投入されます。ガナハに代わって飯尾です。さあそして今のシーン、寺田がよく対応していました。いよいよ残りは2分ありません。もう時間使ってって感じですよね。そうですね、あの時間をこう使うこともそうですし、それと、まあ、ガナハも運動量落ちてましたから、はい、例えばフロンターレがボールを奪うスペースにボールを蹴り出す、そのボールに対して飯尾がしっかりと、まあ、キープできたりとかね、そういうことも期待していると思いますけどね。今日はゴールを決めましたガナハに代わって飯尾です。ボールを奪ったフロンターレ。さあ向こう側、飯尾がスピードに乗るぞ。止めて、ここで奪った。しかしホイッスルはありました。飯尾に対するファール、横山です。この飯尾も今シーズンから東京ヴェルディ1969からフロンターレに加入しています。2度目のフロンターレの加入。木村です。裏が深く突っかけていきます。ここはタッチを割りました。うまく向こうサイドの前線でボールをキープして時間を使いたいフロンターレ。勝ちはもう目の前まで来ています。フロンターレ一方レッツ追い込まれています。間もなく後半の45分、1点ビハインドのままロスタイムにどうやら入りそうです。すごい。ロスタイムは3分です。ロスタイム3分。まだ水沼さん、この3分だと何があるか分かんないですね。そうですね、十分な時間。さあ抜けた飯尾、ジュニーニョへ読んでいました。内立て、今その後半の
45分が過ぎました。ロスタイム3分の攻防、岡野、山田に繋がらない、右に展開フロンターレ、長橋、サントスがつく、長橋抜けた、ここでボールをキープする、時間を使う、長谷部戻った、しかしレッツの前線にはそれほど人数を割いていませんが、フロンターレボール奪う、ロスタイムの中に入ってレッツ同点になるか、逃げ切るかフロンターレ、フロンターレボールです。ああもう関塚監督も時計を気にしています。選手たちには積み上げてきたものを信じてほしい、君たちにはその力があるんだと、フロンターレ関塚監督そう言って選手を送り出しました。サポーターの思いは届くのかレッツ、エメルソンの輝きを見てみたいというそのサポーターの願い、押し込んでいこうとしましたが、まとめアレックス、そしてエメルソンへ、もっと上から乗ってしまったわ、この前追いつかないですね、ないですね、向こう側に大きく蹴りました。まもなくロスタイムは残り1分、トゥーリーは早く前へ送れという指示、J1 に上がったばかりのチームが健闘、追いボールを出した、岡野横山へ、うわここもしのぎますフロンターレ、必死にフロンターレ全員が守ります。中にいるトゥーリオ曲がっている、よく出ました、アウグストの守備、そしてイオが取られた、目安の3分になります、もうレッツ時間がない、目安のロスタイム3分も過ぎた、アレックスダッシュ、いやすごい面白い試合でしたね、まあ、浦和としては本当によく追いついたという試合だと思いますね、はいはい、さあ加藤さんも本当に終始、ね、興奮しっぱなしというようなゲームになりましたが、いやもうすごいゲーム、本当に、ね、ロスタイムになんかしてほしいっていうのはあったんですけど、しっかりやっぱり浦和が意地を見せてくれましたよね。そうですね、だからやっぱ最後やっぱりこう守ろうという意識が強くなりすぎたなって感じしちゃいましたね、勝ち点を取ってほしかった気もしましたけど、はい、誰にも、ただこれでフロンターレの方は開幕2年連続で引き分け、そしてなんとかねレッツの方は黒星連敗を逃れましたね、水間さん。そうですね、
まあ、これを上昇の、ね、きっかけにしてほしいですし、はい、まあ、フロンターレとしては前節の逆の展開になってしまったなという感じですよね。さあこの後フロンターレ、まあ、ただね同点に終わったということは大きな自信になるでしょうからね。そうですね、この時間帯までリードしてたわけで、あとの最後の本当に10分とかロスタイム、その危険を感じたでしょうね。はい、ホームの5年ぶりの開幕戦となったフロンターレ、レッツを迎えてのゲームでしたが3対3の引き分け、レッツ執念で同点に追いつきました。今日の解説は水沼貴史さん、そして福田正博さん、加藤浩二さんでお送りしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。